今回は、土マグナでもできるベルゼバブ召喚攻撃2200万編成を紹介しますが、その前に一つ言っておくことがあります。ここ数年は、古戦場の属性が1周すると HP が100万ずつ引き上げられており、前回の光古戦場で属性が1周したので、次回の土古戦場では HP が2300万になる可能性があります。2200万と2300万どっちの動画を作るべきなのか迷っていましたが、ここでとあるコメントを見てみましょう。2200万で動画作って2300万になったらまた作り直せば視聴者数2倍稼げるやん。確かに。ということで、今回は2200万編成を紹介します。もし2300万に引き上げられたら、また動画作って投稿するので見てくださいね。それでは、まずは動画をご覧ください。まずは、キャラから見ていきましょう。ペンギー、ウマ娘、ミレイユ&リゼットは3キャラとも TA 確定です。ウマ娘は配置する順番によって性能が異なり、前から3番目の場合は TA 確定となります。さらに、ウマ娘は LB に渾身と弱体効果を受けていないとき攻防アップがあるので、他のキャラよりも基礎火力が高くなっています。そして、3キャラとも格闘得意なので、虚空斧の余ダメ10万上昇が乗ります。今回は編成に入れていませんが、オメガ拳を入れるのも良いでしょう。また、ハロウィンククルも TA 確定キャラです。虚空斧の効果は乗りませんが、バレグリのように通常攻撃が3分割になるので、当然ベルゼバブの余ダメ10万上昇も全てに乗り、他のキャラよりも高いダメージを与えられます。また、主人公はバイキングにしています。その理由としては、斧得意なので虚空斧の余ダメ10万上昇が乗りますし、通常攻撃が2分割されるので他のジョブよりも大ダメージを与えられます。さらに、主人公は TA 確定にしています。メインベルゼバブで 50%、虚空斧で 10%、ハルマル4突で 10%、基礎 TA 率で 25%、LB で 10%、この時点で TA 率が 100% を超えます。一方で、誘惑のチェーンがあればハルマル4突なくても簡単に TA 確定にできます。メインベルゼバブで 50%、誘惑のチェーンで 25%、基礎 TA 率で 25%、この時点で TA 確定となります。武器に関しては色々拡張性があります。余ダメ上昇武器としてベンヌ弓や土のミーレス斧を入れてもいいですし、カイムハイランダーではなくゴブローの4本プラス秋の落葉を入れてクリ確定編成にしてもいいですし、一振りや AK を持っている人はフレイシマグナよりもティターンの方がダメージ出るでしょう。また、今回は終末武器を渾身にしていますが、誘惑のチェーンや巨砂のチェーンでも構いません。ということで、今回は、土マグナでもできるベルゼバブ召喚攻撃2200万編成を紹介してきました。HP100 万増えて2300万になったとしてもこの編成このまま使えそうですよね。それでももう一回動画は投稿しようかなと思うので、ぜひ見てください。チャンネル登録と高評価よろしく。それでは、